探偵のせいどうなんですか。市場に流されると何々しいんですよ。初対面で京子さんなんて。羨ましいんだ。何やつけども京子さんって呼べばいいじゃん。そんないきなり本人には以前そう呼べって言われたんでって言っとけば OK。向こうは忘れてるんだから。そっか。いや、そんなの卑怯です。嘘ついてまで距離縮めだって楽しくもなんともない。ねえ、それってつまり京子さんを騙そうと思えば騙せるってこと？